弊社は創業が1951年になってまして、最初はネジ加工の生産から始まっているような会社になってます。現在はですね、自動車部品に関わる関係のお仕事が約8割、残り2割がその他の機構部品、いろいろ多岐にわたる製品をお客様に提供させていただいております。はい。また今年はですね、おかげさまで創立75周年目を迎えるような年でもあります。で、弊社の特徴でもあります冷間鍛造に関しましては、1960年代頃から始まっておりまして、長年にわたり技術を磨いてきております。でまた冷間鍛造から、精密機械加工まで一貫した生産形態を構築してますので、お客様の高い品質の要求であったりとかコストパフォーマンスをベストな状態で提供させていただいております。はい、そうですね、3台とも自動車関連部品の機械加工で使用させていただいております。はい、やっぱりサイクルタイムっていうのが一番のポイントになっておりまして、一般的にサイクルタイムを短くして工数削減となると、やっぱり機械の加工条件ですとか、それを上げたり、あとはエアカットを詰めたりっていうことをよく現場でも行うんですが、やっぱり着脱作業ですね、製品を取り付けて加工されたのを取り出すっていう作業、やっぱりここの部分はどうしてもかかってしまうっていう部分はもうしょうがないのかなっていうところで、そこまで着目してこなかったんですが、で従来島田さんの1台納入した機械を見た時に脱着が非常に早く、もともとあらかじめ材料を取り付けた状態のチャックを反転するっていう機構を見た時にとても衝撃を受けて、もうサイクルタイムを詰めるって言ったらもうこれしかないっていう風な感じで島田さんの機械の決定したっていうところでもあります。やっぱり今まで短軸でやっていると今は作業者がやっぱり数どうしても上げられないっていうのもありまして、残業をせざるを得ない状況っていうのが続いてたんですが、今回新しく導入させていただいた機械に関しましてはサイクルタイムがかなり詰まったので、単純に出来高が2倍に増やすことができましたので、今まで残業で対応していた部分というのがなくなり、もう今ではその低時間で仕事をこなすことができております。そうそう、もともと1台島田さんの設備があったっていうのもありまして、その操作性で特に迷うとかいったこともなくいつも通りな感じの操作で対応できております。基本的に作業者がやることとしては基本的に材料をコンベヤーに供給して、あとは完成品出てきた完成品を手に取って、あとは全数検査して梱包するっていうような作業だけでして、あとはロボットが投入された材料を取って、あとはそれぞれ1台ずつの、2台あるんですが、2台の機械に材料を投入して加工後もロボットが搬送して、最後は検査装置で全数検査を行って良品合格したものだけを排出するというような仕組みになってますので、そういったような使い方を今してますね。そうです、特に難しい印象っていうのもなく、ただロボット、起動ボタンを押すだけで日々の作業できますので、段取り替えとかはロボットのプログラム変更っていうのは一部あるんですが、基本的にはもう起動ボタンを押すだけで対応できております。それがかなりありまして、今もお客様から新しい案件のお話で、やっぱり数が多い案件のお話もいただくことがあるんですが、そこではやっぱりサイクルタイムをいかに短くしてやっぱり1個の出来高を上げるっていった時に、やっぱり島田さんの HS4200、やっぱり着脱時間がもうほぼかからないっていうところの選定というのはやっぱりテーブルに上がってきますね。
そうですね、やっぱり今材料費の高騰ですとか、やっぱ人手不足とか今不安定な世界情勢っていう我々製造業を取り巻く環境っていうのがかなり厳しい状況にあるので、その中でもお客様から引き合いいただく中でもやっぱ製品の、ライフスパンが短いものの中には、あるので、そういった状況の中でも、柔軟に対応できるようなもっと汎用性を持たせたような設備っていうのを我々はちょっと期待しております。そうですね、やっぱり今回我々のようにサイクルタイムに悩んでいるような、ところですと、やっぱり加工条件とかその加工している中身だけではなくて、その加工してない部分、その脱着作業であったりとか、またそういった部分にまだ視野を広く向ければ、そういった改善点も見つけていけば改善できるような設備、島田さんのような設備が選定できると思いますので、やっぱり同じようにこういった機会をぜひ使っていただきたいですね。